星野美香選手、ご存じの通り全日本4連覇という偉業を成し遂げました選手です。この対戦で1ゲーム目を、取ったわけですけども、この時に星野選手が使った戦術というのは、はい、いつも早いタイミングで、打ちまして、ボールが合ってしまいますので、今のように山なりのドライブを使ったりしまして、相手のタイミングを崩す戦術が良かったと思います。あ、なるほど、はい、同じように速攻ではありますが、その球質を変えてきたと、はい、いうことなんですね。高度な戦術ということになりましょう。そうですね、まあ、余裕を持ってませんと、はい、なかなかその戦術を採用することはできないんですけども、星野選手の、まあ、投げ上げを使います、はい、高さがだいぶ違いますね。そうですね、1.5 メートルぐらいだと思います、はい、そして、まあ、これはサウスポーの同士の対戦だと思います、ね、まあ、星野選手といえば、こうして自分の有利になっていってですね、はい、どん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 、まあ、打ち込んでいくというタイプですよね、はい、確かこの日はバックをかなり攻められましたから ね、 そうですね、1年目は見事な戦術で取りました。ショートからのファンの話ですね、はい、こうして投げ上げサーブで自分の有利な方へ持っていこうと頭の中で考えてるわけですね。そうですね、下がってバックに来ました。よく防いで、はい、ここでチャンスだったんですね、はい、しかしまたバック厳しいところ返ってきましたね。このバックハンドが入るようになりますと、